シュラスコ
苦っ。戦う前にまず確かめるべきは、相手に戦う気があるかどうかだ。その上で相手が戦う気をなくすように仕向けるといい。それもまだ、戦いの芽が小さいうちに摘み取ってしまうことが望ましい。相手に早い段階で、この人と戦っても無理だ、と思わせる。